ふむふむ。3たす2たす 4×3 ねまず、3たす2をして、あれ、かけ3を先にやるんじゃない？もちろん、わかってたよ。4×3 は12。その後、12たす3は、15。で、何を足せばいいんだっけ？あと、2を足せば。あ、そうそう、15たす、やばい。ぐし。